じめまして、19歳の石橋奈々です。私は普段和歌山に住んでいるので、今日は6時間かけて来ました。一人で東京に来るのは初めてなので、無事着けてちょっと安心しています。私はこれといった特技とか、ずっと考えてたんですけど、思いつかなかったので、とりあえずお話をさせていただきます。私は小さい頃からアイドルが大好きで、夢はアイドルになることでした。で、今その夢が叶ったアイドルを3年間ぐらいしてるんですけど、そのアイドルをやってる時の石橋奈々と普通に生活してる時の石橋奈々は別物だと思っていて、アイドルを演じてると本当の自分がどういう人なのか分からなくなってしまいました。来年20歳になるということで、今後どうしようって迷ってる時に思いついたのがミス ID でした。ミス ID は私から見ると、受けてる人は本当になんか自分の世界観があるし、一人ずつ思ってることもきちんと思ってるし、私にはないものが全然あるなって思いました。私の小さい頃の夢だったアイドルになった今、今の私の夢はミス ID になることです。ミス ID になってから何がしたいとか明確に決まってるわけではないんですけど、これを通してまた違う夢を見つけたいし、違う自分をまた探せればいいなと思っています。絵とか描いたことないんですけど、一応なんか手ぶらで来るのあれなんで、スケッチブックをお母さんに買ってきてって言ってもらったので、言ってもらって買ってもらったので、ちょっと使いたいと思います。今喋って思っていることを漢字一文字で表します。すごく月並みな言葉なんですけど、感です。これは、ずっとツイッターとかで見てた選考委員さんに実際に会えて感動しているの感と、私の話を最後まで聞いてくださった感謝の気持ちの感です。以上です。ありがとうございました。